ソロキャンパーバイカー必見。昨日紹介したコンパクト焚き火台、実はすごい使い方がある。昨日の焚き火台とアルコールストーブをセットすればクッカーとしても機能する。アルコールストーブと焚き火台に最小限の隙間ができるから、こうやってお湯を沸かしてカップラーメンもできる。しかもコンパクトにまとまる。海外のブランドならセットで6000円くらい、コメリなら3000円くらいで手に入る。